毎度セイリーです。 KOF98 アルティメットマッチオンライン実況やりましょう。今日はね、10月28日の金曜日ですね。で、昨日アップデートありました。新キャラクター実装されてますね。今回の新キャラクターは、クーラ13バージョン来ましたね。 LR2 体目のクーラがやってきました。で、今回は、このクーラの能力解説もね、まあ、ざっとねしようかなと思ってます。動画見ながらね、ざっとやるんですけど、その前にちょっとイベントをね、まず見ていこうかなと思いまして、今回動画撮ってます。で、今日から来てるイベントですね、このパンプキンパニックっていう、ハロウィンのイベントクエストかな。これまだやってないんですけど、まあ、いつも来てるようなやつですね。これと、あと福袋が来てるんですけど、これがね、ちょっとね、まあ、タイトルにもある通りね、これゴミでしょ、どう見ても。これね、ひどいなと思ったんですけど、まあ、キャラが入ってるのはいつものことなんですけど、まあ、このキャラがシュンウェイとマリーとマイ・イグニス、ゲーニッツ・アンヘルなんですけど、でその他にキャラ以外には、このスターガチャコインとかね、万能破片とか、まあ、入ってるんですけど、これね、14,777 ダイヤね、めちゃめちゃ高いですね。これは多分誰も買わないですよ。これキャラもね、やっぱそんだけのダイヤ出すんやったら、もう少しね、いいキャラ入れないと、まあ、イスラとかね、例えば、まあ、その辺のね、最新キャラ入れてこないと、まあ、山崎もそうか、イスラ、山崎あたり、入れないと、まあ、どう考えても売れないでしょうね。1万4000ダイヤ出すんですからね。で、その他のアイテムに関しても、もう、アカルーンとかもうね、いらないしね。で、これ、覚醒の心と時空の、力以外からね、選べるって書いてますけど、いや、実際欲しいのは、その覚醒と時空の力なんですよね、アカルーンって。それ以外やったらもういらんし、で赤チップなんかね、もっといらんし、これほんまに高いなと思って、なんかどんどんこのね、値上がりしていくというか、まあ価値が高くなっていってるなって感じるんですけど、まあ、これはどう考えてもね、高いですね、1万4000ダイヤ。で、真ん中のね、これはもういつもと一緒ですね、そのキャラの武器ですよね。まあ、これもほんまに高い。で、極めつけこっちですね、3777ダイヤのやつ、これなんか、マジで何一ついいアイテム入ってないんですよ。これほんまに。これね、ガチャコインとガチャ箱ですか？これひどいでしょ。10って何って感じなんですけど、ガチャ券が10枚とか入ってるんですけど、これ高くないですか？ 10 枚セットっていう感じかな？これはちょっとひどいなと思ったんですけどね。まあ、まさにゴミ袋って感じなんですけど、まあ、あんまりね、文句言ってたもしゃあないとは思うんですけど、ただね、これはちょっとひどいなと思ったんで、まあ、今回動画に、してますけど。で、そしてイベントに関しては、まあ、今はあれですね、ラッキーボックスとかいろいろ重なってるんで、これですね、これ課金したら、この瓶、ハロウィンの瓶みたいなやつ、キャンディー缶ね、が、取れるんですけど、これに関しては、3000ダイヤまで課金するとこの10個、まあ、合計20個以上ね、取れますよね。ここを取っとけば、この交換の方で、今回この称号が取れるんですよね。これ、ノックアウト。これがね、結構強くて、この称号は、全格闘家のダメージ増加率とダメージ減少率が 5% 上がるっていう称号なんで、これめちゃめちゃ価値あるなと思うんですけど、まあ、取るんやったらこれかなっていう感じ。なので、このキャンディー缶のイベントに関しては、まあ、ここを目指せる方は、これを狙ってもいいんじゃないかと思います。僕も多分これは取るっすね。だから3000ダイヤまでは課金するつもりなんですけど、まあ、そのこともね、ちょっと話していくんですが、このね、ダイヤ購入ボーナス今回来てるんですが、これもその課金のシステムが変わったので値上がりかなしてるんで、このここの一律の、ダイヤっていうのが全部変わってるんですよね。で、一番下が前は450ダイヤやったんですけど、これが今回からかな740ダイヤになってるので、これ、まあ、値上がりするのは仕方ないとしても、740ダイヤ買ったとしても、この鏡開きが450ダイヤなんで、誤差が出るというか、もったいないですよね。なんか、そこをだから調整して欲しかったなと思うんですけど、この鏡開きも740ダイヤ分のハンマー欲しいですよね、それやったら。前日、じゃあ次の日にこの繰り越しとかでもいいんで、なんかその、まるまる値上がりしただけやったら損した気になるんで、なんかそこの対策っていうのをね、ちゃんとやってほしかったなって、
思います。だから740ダイヤこの僕は買うんですけど、まあ、買ったらね740ダイヤプラスもらえますから、まあ、これに関してはそんなに損ではないんで、前と、値段が高くなっただけでダイヤもらえる数は上がってますから、まあ、ここはいいかなとは思うんですが、この鏡開きに対するハンマーのその損した感っていうのが出てきますよね。前は450ダイヤぴったりやったんで、うん、まあそこに関してはちょっとうんっていうね、気持ちもあります。まあとにかくこの福袋は残念やなっていう、感じに思いました。そしてここからはね、新キャラクタークーラーのハイライト見ながら、ちょうど決戦のハイライトを見ながら、まあ、ざっくりね、まあ、見ていこうかなと思います。解説というか、まあまあどういう感じでこう立ち回っていくのかなっていうぐらいですけど、見ていこうかなと思います。でクーラに関してはね、やっぱマックス凍結を使うキャラで、まあ、そこがメインなんですけど、追撃もできるんで、そこをこう使いながらマックス凍結でどんどん嫌がらせをしていくっていう、まあ、そんな感じのキャラになってますね。でその辺を、頂上決戦のハイライトを見ながら、ちょこっとだけねこう話していこうかなと思います。では行きましょう。では頂上決戦のハイライト戦を見させていただきます。この動画はクーラ側の視点ですね。クーラ側が左側の視点、から見させていただきます。で、クーラとハインの選択でしたね。でクーラ早速置いてます。バラさんかな、バラさんのね、クーラ、シールドがまずあるんで、戦闘開始時にシールドをこう獲得するっていう効果で、技型なんですけどやっぱシールドもあるからね、結構固めというね。でこのクーラのやっぱ一番の特徴というか一番の武器は、マックス凍結なんですけど、このね数字をどんどん貯めて必殺技をボンボン追撃するっていう性能なんですけど、数字が70になった時に必殺技をこう自動で発動するんですよ。これがねめちゃめちゃ強くて、マジちょっと鬼畜やなと思ったんで今回、動画撮ってますけど、やばいっすよ本当に。今まだ必殺打ってないんですけど、どんどんねこの敵ターン中にも、自動で必殺打つ。今ほらほらこれダメージもえぐいでしょ。今必殺打ったんですけど、今のはスキル打ったことによって数字を貯めて、そして必殺を打ったっていう感じで、マックス凍結もきっちり入ってますんで、ほらここでさらに反撃もしていく。でこのねマックス凍結がやっぱりね解除不可能なんで、これがねやっぱ非常に強いなと思って、このクーラね非常に面白い性能ですね。敵ターン中にもどんどん必殺を打って嫌がらせしていくっていう、でさらに今マックス凍結も入れた、まあ、必殺のだから回数が異常っていうかね、ほらまた打ってますよ。行ったり2回は当たり前っていう感じで、マックス凍結でどんどん敵を足止めしていくんで、まあ、あの強であったり社であったりね足止めできたら、めちゃめちゃ戦闘に役立つかなっていう。で踏ん張りに関しては、このフォクシーと、もう一体名前忘れましたけど、なんとかがいたら踏ん張りができるっていうね、性能で、この必殺を打つことによってその獲得条件があるので、まあ、そこも詳しく今後解説しますけど、今ザクッと見てるだけなんでね、まあ、この見た感じですけども、必殺の打ってる回数異常でしょう。あと踏ん張りこれ2回目ですけど、まだまだ踏ん張りできるんでね、でさらに必殺を打って、うん、はい燃えられましたね。ダメージも結構出ますよね。まあほんまにスーパーざっくりですけどね、まあざっくり解説って言っていいのかわからないですけど、まあ見ながらこう喋ったっていう感じなので、まあクーラねどうですかね、まあ詳しく解説動画もねまた出しますんでね、まあとにかく印象としては必殺の回数がねえぐいっていうのと、その必殺を打つことによってマックス凍結を入れるんで、まあ、嫌がらせをどんどんしていくっていうキャラクターなんで、なかなか面白いなとね思いました。そして今の、戦いはちょうど決戦のハイライトで、今やったら見れるんかな、まだこの動画出す頃にどうかわからないですけど、見れますね。あ別の方もありますね。別の方のクーラーもあるんで、まあ、ハイライトとか見てたら、ちらほらクーラー出てくるかもしれないんで、まあ、よかったらねそちらを見ていただければと思います。で明後日に、10月30日日曜日に、前夜祭やりますんで、生配信ね夜の9時か、まあ、10時かわからないですけど、予定ではどっちかですね、9時か10時からやりますので、まあ、クーラーについてね雑談、していこうかなと思います。でそれまでに、能力解説動画も出せたら出しますんで、ね、よかったらそちらも、見に来てください。では、今回こんな感じでね終わります。ご視聴ありがとうございました。